ずは相模原とその周辺の道路状況です。はじめに中央自動車道上り方面へ向かう車、調布インターチェンジで12キロ、反対下り方面へ向かう車は小仏トンネル付近で4キロの渋滞です。一般道は津久井街道相模湖方面へ向かう車、谷ヶ原浄水場前で1キロの渋滞。国道16号線横浜方面へ向かう車、橋本駅南口入り口で2キロ、京和で2キロ、東名入り口で2キロ。八王子方面は東名入り口で断続的に3キロ、中和田、宇野森、小淵、橋本御佐路ではそれぞれ1キロの渋滞です。八王子街道、相模原方面へ向かう車、上河井で1キロの渋滞。国道246号線、渋谷方面へ向かう車、厚木市文化会館前で2キロ、妻田伝田では両方向とも1キロずつ。その他伊勢原方面へ向かう車、厚木市文化会館前で1キロの渋滞です。国道129号線八王子方面へ向かう車、佐久の口の先で3キロ、厚木方面は山際で2キロの渋滞です。町田街道相原方面へ向かう車、時和で1キロ、相原で1キロの渋滞。県道座間大和線横浜中心部へ向かう車、総武台団地入り口で3キロ、相模原方面へ向かう車は小松原で2キロの渋滞です。鶴川街道鶴川方面へ向かう車、朝日町で1キロの渋滞。漁港道路厚木方面へ向かう車、総武台団地入り口で1キロの渋滞です。北里通り国道16号方面へ向かう車、相模原公園入り口で1キロ、反対昭和橋方面へ向かう車は大沼で1キロの渋滞です。おしまいに村富線矢部方面へ向かう車、相模原公園入り口で1キロ、反対座間方面へ向かう車は総武台団地入り口で1キロの渋滞となっています。続いて電車の情報です。 JR 山手線は巣鴨駅での線路内に人が立ち入った影響で内回り外回りともに電車に遅れが出ています。またその影響で JR 湘南新宿ラインでも一部列車に遅れが出ています。 JR 山手線は巣鴨駅での線路に人が立ち入った影響で内回り外回りともに電車に遅れが出ています。またその影響で JR 湘南新宿ラインでも一部列車に遅れが出ています。ご利用の方は十分ご注意ください。ドライバーの皆さんはこの後も安全運転をお続けください。以上、今日最後の交通情報をお伝えしました。香りの金曜ハミングをお送りしています。今日のメッセージテーマは幸せを感じるとき
ということでね、メッセージご紹介していきます。小林邦彦さん、ありがとうございます。この間の日曜日はお疲れ様でした。あのようなスタイルのライブは初めてだったのでとても楽しかったです。ありがとうございました。ご来場いただきましてね。さて、私の幸せを感じるときは金曜ハミングを聞いてるときです。毎週金曜に香里さんの声を聞くと今週も頑張ったなぁといつも思います。そう思えるのも香里さんがリスナーに向けて今週もお疲れ様でしたという気持ちで伝えているからだと思います。これから一段と寒くなると思いますので、お互いに風邪をひかないように気をつけましょうということで、嬉しいですね。こうやってね、仕事が終わった後なのかな、途中なのかな、ね、でもこうやって聞いてね、いただけて、それを楽しみにしていただけるというのは本当に嬉しいです。なんかね、この金曜ハミングを聞くと、あー、もう今週も終わりだなって思ってくれる方もね、たくさん、そういう感想とかもね、いただいていたりして、本当に嬉しいです。ありがとうございます。さあ、それから南條さん、ありがとうございます。幸せを感じるとき、自分にとっては湯船に浸かっているときが至福のときです。お酒も女遊びも一切しない自分にとっては、心身ともに疲れを癒してくれる一番の薬です。精神的にはユーストリームを見たり音楽を聴いたりなどありますが、体と心の両方を癒してくれるのは他にないでしょう、ということでね。やっぱりね、なんか私も夏の間はついつい、シャワーだけで済ましてしまうことが多いんですけれども、寒くなってくると特にね、湯船に浸かってあったかいお風呂に入るっていうのは、やっぱりこれからの特にね、至福のひとときですよね。メッセージありがとうございます。さあ、それから池さんからもいただいていますよ。ありがとうございます。あまり特別なことではないですが、仕事が終わってお風呂に入り、寝る前の読書の時間ですね。忙しい日常から離れて、活字の世界、そして想像、妄想の世界にしたり、のんびりする時間が幸せを感じる時です。最近はツイッターばかりで空き時間の読書が減ったので、余計そう感じる時が多くなりました。香里さんもどうですか？そうそう、この前の15周年ライブも幸せを感じる時でした、ということでね、池さんも来てくださって、その前にご紹介した南條さんもね、来てくださってありがとうございました。読書ね、そう、私もなんか最近ツイッターだったりとか、まあブログだったりとか、そうやってネットとかでね、いろんな人の発言とかを、書いてある日記だとかを見ることが多くなってしまって、ついついこう本を読む時間っていうのが本当ここ最近減っちゃったなっていうのはね、自覚してるんですよ、ね、もうちょっと私もそうやって、やっぱり本を読むことは好きなのでね、本を読む時間を増やしたいなって本当に思ってますね。秋は読書の秋にしたいなとね、思っています。メッセージありがとうございました。さあ、それからポンポコだぬきさんからもいただいています。ありがとうございます。台風気になりますね。何かとストレスがたまることが多い昨今、ご近所の人、店員さんの気遣いの一言に、ちょっと幸せを感じます、ということで、確かになんかふっと、まあお店の人だったりとか、ご近所の人だったりとかに一言ね、なんか優しい言葉とかをかけてもらえると、ほっと幸せ感じる時ってありますよね。特になんか最近は、まあ、近所の人だったりとか周りの人とのね、つながりがちょっと薄れてきているなって感じるので、なんかふとした時にそういうあったかい言葉が余計に心にね、響くのかもしれませんね。台風も気になるところですよね。やまびこ祭りも中止が決まってしまったりしてね、今後の気象情報にも要注意です。夕方4時からお送りしてきました FM 相模 83.9MHz 古谷香里の金曜ハミング金曜ハミングです、ね、なんか今日大事なところで噛んでますけれども自分のね、曲名紹介するときとかね。はい、古谷香里の金曜ハミング、そろそろお別れの時間です。さあ、メッセージどんどんご紹介していきますね。中ちゃん、いただきました。ありがとうございます。寒くてまいりますね。本当ですね。ささやかな嬉しいこと、これから
カツ屋に行って定食食べた時につくエビフライが、2匹つくんですか。29日のサービス、あ、今日29日ですもんね。ということでエビフライが2つつく、これは嬉しいですね。これから行ってくるということで、ぜひ味わってきてくださいね。メッセージありがとうございます。さあ、それからプラレールさん、幸せを感じるとき、賑やかな商店街を歩いているときです。街中の商店街で育ったせいでしょうか、今でもお店が立ち並んだ道を大勢の人がそぞろ歩いたり、買い物をしたり、油を売ったり、子供たちが騒いだり、そういう生き生きした商店街に行くだけでなんだかとっても嬉しくなります。地方の商店街は厳しい風が吹いていますが、一方で工夫と努力で昔ながらのにぎわいを今も保っている商店街もあります。そういう街は本当頑張ってほしいなと思います。そうそう、そのにぎやかな商店街って街中で、地元のラジオを流していたりしますよね。あの感じもとても好きです。ということで、確かにね、商店街、私の家の近くの商店街も、まだまだ元気なところもあるし、やっぱりね、一方だんだんと寂しくなってきている商店街もありますからね。でもやっぱり昔ながらの活気ある商店街、やっぱりね、ほっとしたりしますもんね。そういうところを歩いている時が幸せに感じるっていうのもすごくわかります。さあ、そして相模さんからもいただいていますよ。かおりちゃん、15周年ライブ夜中の2時までお疲れ様でした。とても楽しかったです。そうそう、あのライブはね、もちろん早く終わったんですけれども、終わった後片付けとかしててなかなか動けなくてね、会場を出たのが夜中の2時だという話をねしたんですよね。さあ、幸せな時、寝てる時ですね。休みの日はテレビを見ながら、 CD を聴きながら、 Ustream を見ながら、また寝たりということでね。やっぱりそうですね、さっきも、お休み前に寝る時が幸せだったりとかね、二度寝が幸せだったりっていうのもありましたけど、やっぱり寝てる時っていうのは幸せですよね。それは私も同じです。もう本当に眠くて仕方がない時のこうお昼寝の時間とかね、ちょっとなんか仕事をしている皆さんごめんなさいって思いながらも幸せだったりしますよね。さあ、ということで今日もたくさんのメッセージありがとうございましたね。今日は15周年ライブに来てくださった感想もたくさん送ってくださって本当に嬉しかったです。ありがとうございました。さあ、台風の影響とかもね、ちょっと気になるところです。そしてね、本当に寒くなってきていますので、皆さん風には気をつけて。そして最後、お団子ママさん、ありがとうございました。美容院行ってきましたということで、イメチェンも幸せですよね。皆さん素敵な週末を過ごしください。古谷香織でした。ユーストリームをご覧の皆さん、こんばんは、古谷香織です。今日もお付き合いいただきましてありがとうございました。ここからはですね、ユーストリーム限定配信で今日も行きますよということで、皆さんのタイムラインとかもね、ちょっと見ながら、あー、カミカミって書かれてますね。大事なところでなんで私今日は本当に噛んだんでしょうね。金曜カミングとか言われてるね、ドンマイですって励ましていただいたり、すいませんね、ありがとうございます。皆さん本当にね、あ、ピカさんも来てくださって、あ、今日もね、メールありがとうございました。あ、本放送聞けてなかったんですね。ちゃんとご紹介させていただきましたよ。ありがとうございます。あ、ジュネスさんもね、聞いてくださってありがとうございます。この3時間の長いこと長いこと、トラネコ大将さんね、すいません、長いですよね、3時間ね、お待ちいただいててありがとうございますね。皆さんありがとうございます。さあ、ここからはね、限定配信でいつものようにのんびりいきたいと思うんですが、ね、なんか今日は途中で
音声がちょっとプチプチ言ってたりした時があったんですか？ねえ、なんか見ているとでもこのね放送金曜ハミングだけじゃなくって他でもちょっとノイズっぽいのがあったりしてね、ちょっと原因がわからないみたいですけれども、ちょっとね聞き苦しいところとかがあったみたいですいませんでした。さあね、ここからはツンデレのデレ放送ですからね。なんでしょうね、口がかじかんでるんですかね、寒くなったから。なんだろうね、ちょっとこう口の顎の周りとかをちゃんとこうなんかストレッチじゃないかね、なんか温めながらやらないとダメかな。何ステファンパパさん放送中に不適切なタイムライン発言失礼しました。なんか不適切な発言があったんですか？何、一番真面目に仕事をしていたのはカオリンです。何、みんな何してたんですか、私の知らないところで。今ね、西さんはちょこっと休憩、一服中なんでお待ちくださいね。今日はどんな登場の仕方なんですかね。だんだんみんなこうね、そういったところも楽しみになってきますよね。あ、そうですね、ここで説明しておきましょうね。ここからはまたいつものように西さんが出題してクイズに、皆さんツイートでね答えていただくんですけれども、まあそのクイズのツイートに関しては西さんと私でこれはって思ったのには西ザブ1枚とかフルザブ1枚とか、今は座布団制で、10枚貯まったら自己申告で10枚貯まりましたと申告してもらうというシステムになっております。そしたら10枚貯まったら何かねプレゼントをという、まずそういうシステムが一つ目と、あと数字はまだ続いています。今、ここでね3桁の数字を、まだ今決まってないんですけれども、西さんがこの後私に教えてくれると思うんですが、3桁のね数字がありまして、まあ、皆さんは0から9までのね数字を何かしらつぶやくときに、あ、今西さんからの発表が、あ、それですね、今日は分かりやすい。え、分かりやすいってヒントになる？そんなことないよ、そんなことない、大丈夫。はい、すぐ私もね3桁の数字を見て、そう、先週がね3桁の数字を見て、なんでそれなんだろう、なんで今日それなんだろうってすごい分かんなかったんですけど、まあ、今日もなんでこれなのかは分かんないんですけども、意味は分かりました。そうなので、皆さんツイートしていただくときに、数字を0から9までの何かしら一つ数字を入れてください。そしてね、タイムライン上で3名の方がその3桁の数字並びが揃ったら、またねプレゼントをというシステムでやっています。そう、それが揃ったのが、まあもしかして複数揃う時もあるんですけれども、最初の頃はねその全部揃った人たちにはプレゼントだったんですが、最近は一番最初に揃った3人の1組に、またね選んでいただいてプレゼントという形にしていますので、でやっぱりこのタイムラインを皆さんいろいろな形で見ていただいていると思うんですけれども、皆さんのその、まあ、パソコンで見るとか iPad で見るとかいろいろ何で見るかによって若干こう並びが入れ替わっちゃうみたいなんですね。なので最後に私がユーストリートで、そこは必ず同じ並びだということなので、ユーストリートで並びを確認して当選者を決めております。ということで数字は今もねありますので、皆さんよかったら数字も入れてつぶやいてくださいね。
あ、貧乏太郎さんお仕事お疲れ様でした。今日はね、貧乏太郎さんから素敵なプレゼントも局に届いていてありがとうございました。西さんと私にね、それぞれ。さてとね、そっか、西ザブフルザブ10枚貯めるの大変だってプラレールさんおっしゃってますけど、どうなんでしょうね、今多い方で何枚ぐらい貯まってるんですかね。こういうのももう自己管理していただいてるので、あ、番号制、あ、じゃあもう勝手に番号スタートスタートで、いや、なんかね、分かりやすいって、なんかパッて見たら、あ、その3桁はそうだねって思いました何のヒントにもなってないか。あ、そうです、そうですよ、あの、なんてお呼びしたらいいのかな、ジンブネットさん合ってます、ジンブネットさん、近かったら言ってくださいそうです、あの、そんな感じで7とか、そう、あの、何かをつぶやく前に数字を入れてもらえれば大丈夫ですよ。あ、先週はね、他局の周波数だったんですよね。先週はJWAVE の周波数でしたね。日産の体重とかありえるよね。3桁ね。気を抜くと寝てしまう。大丈夫ですか？眠たいですか？BL プロセッサーさんね、ご無理はなさらずにね。本当に今日も寒いですよね。私も思わずジャケットを着てしまいました。中で、スタジオの中では脱ごうかなと思ってたんですけど、なんか脱げなかったですね。なんかそういえば皆さんずっとタイムライン上でね、西ザブフルザブ以外に貧乏さんもなんかは、あの、出してました。座布団ね、座布団なのかな、1枚とかってやってましたよね。今日もカーミングが聞こえる、来た、こんばんは、こんばんは、金曜カミングお送りしております、西健二です、西健二です、すいません、金曜カミングになっちゃって。何でしたっけ、あと、あの頃の未来に風を連れたって言ったそれは言い訳してもいい、ね、言い訳してもいい、どうぞ。それはなんかね、うん、あの頃の未来に風を連れてでしたっていつも言うじゃないですか。あの頃の未来に風を連れてと、うん、でしたが、なるほど、でしたが先に来ちゃったんですね。ああ、そっか、そうそうそう、なるほどね、うん、じゃあ、あの、正確に言えば、あの頃の未来に風を連れてでした、訳してあの頃の未来に風を連れた、そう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 、そういうことね、訳すとそういう感じ。なるほどね、なんかちょっとこう気持ちが早くなんかね焦ってしまって、なるほどね、はい、分かる分かる、その気持ちは分かる分かる、普通に縮めてしまう、そうそうそう、分かるけれども、じゃあ金曜カミングは、うん、それはそれは金髪ね、貧乏さん太郎さんやばいですよね何がそれは、新しいプレイかと思う、何が何が、それはね、なんでだろう、なんとなく、なんとなくね、なんとなく、ありますよ、なんとなく感じだった、そらありますよ、3時間も喋ってりゃそら噛みますよ、一つや二つ、多分ちょっとこの口のあたりが、
ちょっと疲れたんだと。あ、疲れるよね、こんだけ喋ってればね。ニュースも読んで交通情報も読んでね、大変なんですよ。許してあげて皆さん。すいません。はい、今日の数字はね、さっきカオリも言ってましたけど、非常にシンプルな、うん、3桁といえばみたいな、誰でも知ってますね。そうです、3桁といえばって言ったら出てきそうなくらい。怖いな、カオリなんか言いそうで怖いよ。何がカオリのヒントめっちゃ怖い。え、なんで、なんか言いそうだもん、なんか。え、何、西さん途中で何、金曜ハミングを放り出してK さんの番組見てたんですか。さあ今日のクイズはぐらかされた。今日のクイズ行ってみたいと思います。カオリンが思いやちをすごく真面目に、あ、みんな数えてるね。西田さんも、のぼさんも。本当だね、ありがとう。えらいえらいえらい、すいませんね、自己管理させて何から何まで。古谷香織が応援中真面目にやってるように見えて、真面目ですよ。実は何かを見てました。あ、誰が、私が、そう。え、私、それで実、それは実際何を見てたでしょう。それが今日のクイズです。あ、なるほど、フィクションです。フィクション、まあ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 、フィクションね。香織が実際は何を見ていたんでしょうっていう。何を見てたんでしょうね。え、正解の方にはフルザブ、西ザブ、はい、差し上げます。はい、自己管理してください。あ、回転寿司いいな、お寿司食べたいな。寿司食べたいです ね、答え競馬中継。あ、いいですね、あ、いいですね。あ、しょっぱらからいいですね。ヘロフレさん、もう一枚競馬中継。私どうしよう、赤いなんかこうペンとかここに刺しちゃったりして。かぶせるね、ここに。そんなキャラ発揮しなくていいのに。ムクドリ、西さんのお腹、猫。ムクドリ今日もね、すごかったね。すごかったです。東出伊光さんとかももしかしたら聞けた。ナレキウシさん、エロ本。なんで過去のグラビア。今見ること、それ。ラーメン屋さんのメニュー、あ、これありそうだな。何、実はこの後行こうかなと思って。円相場株とか見てたらおかしいよね。あ、うん、ステファンパパさん、答え、西さんは人耳を見てました。わー、そうなんだ。 HPA のプロフェッサーさん、為替とか面白いよね。なんかね、為替そう、渋いね。コアハイヤンキーたちの面倒を見てた。どう見てた違い。台風情報、あ、真面目ですね。あ、それなんかありそうだよね、本当にね、うん、実際このスタジオではテレビがあってね。そう、実はテレビを NHK からがつけっぱなしにしてるんですよね。 NHK です、いつもつけてます。だからなんかニュース速報があったりとか、そうそう、地震速報があったりとかすると、うん、やべってことですぐ追いつける仕組みになってる。そう、結構ね、それを見て、あ、今地震だったんだとかって、ね、あと戸田協定っていうか、掘り始めた蜂の巣、人耳を見ている西さんを見ていた。今何やってるんですか、人耳。なんかもう終わりましたよ、配信。あ、終わっちゃったの。人耳が多分なんか音声の編集やってたんじゃないかな。あ、取材したやつの仕事のね、そうだ、編集とかやるんだもんね。その模様を、ソフトバンクの決算報告。決算報告ねえ、ちょっと iPhone4 の白がなんか発売、ね、ショッキングよね、がなんか中止になってるって。本当、私ずっと待ってるんだけど。ねえ、絶対白が欲しいっつってね、うん、昨日の辻フェスのアーカイブ、あ、なんか辻フェスアーカイブが残ってて必見ですよって勧められたんだけど、うん、面白いですよ本当、うん、見なきゃ。通販のカタログ、あ、見てそうだな。通販のカタログ香りっぽいから、ジュネスさんに1枚、西澤も、お、仕事そっちのけで。ラーメンってメニューじゃなくてラーメンを見てるの。ラーメンを見てんの。豊富な胸についているブラ、そういう嫌味を言わないの。部屋に黒猫が遊びに来てる。古谷さん自身の検索ヒット数。あ、これでも気になるよ ね、 検索ヒット数。カオリンは裏辻ストリームを見てました。
何、辻元さんもやってるのかな、あ今日夜だっけ、9時ぐらいって言ってたやるって言ってましたよ ね、 すごいね、もうなんか1週間でもう嬉しくってしょうがないんじゃない、なんかできるようになったことが、ね、すごいね、うん、見てみよう、どんどんねやってそれで面白くなったら、うんうん、きっと番組にも反映されるでしょう、うん、どんどん頑張っていただきたい。今日はなんか気まぐれスキャットボーイズで、あそう持田さんと ね一緒に FM 相模でずっとやってた番組の ね相方さんと一緒に、偉いよね、ちゃんと一人じゃ通用しないってことが分かった。何がそんな一人でもなんかすき焼き食べながらやってたんじゃないですか。そうか、昨日はそれどんだっけ。いいね、すき焼き食べながらそれいいよ、鍋つっつきながらとかいいですね、ちょっとこたつでとかね。まだね私辻元さんの時間帯的に見れてないんですよ、うん、辻元喜一さんの引っ越し先ワールドカップ、亡くなった片方の靴なんでそれ見てるってのは分かった。おかしい、亡くなってるんだもんね、牧陽子の豊満な炸裂なタリーズ CM 動画、タリーズの CM ってそんななの、あのカフェタリーズ尖閣諸島のビデオってジャパネット高田携帯携帯見てそうですよね。携帯たまになんか調べたりとかして見てますよね、うん、事業仕分けドラクエ3の攻略サイト西座部1枚でございます。あ、はい、先週の金ハミのアイカイブ iPhone5 で白が出るので、え、そうなの、まあ、でももうそういう時期になっちゃったよね、来年春に出せても。え、じゃあこれはさ、うん、それを待つべきかな、ここまで来たらそこまで来たらね、まあ、あとは自分のタイミングじゃないですか、なんか契約の、あ、契約は2年契約はちょうどね来年の4月ぐらいで終わるんですよ、2年が。あ、じゃあそのぐらいでちょうどじゃん、来年春予定だった。あ、じゃあなんとなくこのまんま待ってよっかな。もうその頃には俺 iPhone4 は使い飽きてると思うけどね。うっそ使い飽きてるってあのだけど意外とあのも使って FaceTime とかも使ってないんだよ、この Mac でもできるしね。インド人なんで、なんで日本橋辻元ユーストリーム買い始めたコウモリの餌付け、餌あげてるっていうのね、こっそりね、あーテーブルの下でねコウモリを見てる。辻フェス見なくていいですよ、辻元さんがかわいそうです。なんでなんで、あのね、曲がるうさぎさんのね知られざる過去が赤いビデオ。そうなのそれは曲がるさんが 見ないでって、曲がるうさぎさん自らそういうこと言ったら僕が触れないわけないじゃないですか何それは、なんか見ないとねこうつつかなくていいヤブをつついたんですよ、今曲がるうさぎさんが誰もいない手乗りコウモリ誰もいないってちょっとおかしいな、じゃあ私、ね、ノブさんに、あ、じゃあフルザブ1枚、うん、なんか切なくなっちゃうね、切ないね、前世を見てたの、鉄装西さんの風を見てた、アフリカ人西さん、寿司屋のネタになったパウル君、何パウル君って誰、あのタコか、あのなんかワールドカップの勝利を当てた、あネタになっちゃったの、うん、すごいいい時期だねパウル君、今笑えるね、うん、よく覚えてるよな、ねえよく覚えてますね、ケーキお名前と野田さんまだ野田さんを何なんかもてあそぼうとしてるんだ、ね、いやいや私じゃない私はそんなことしてない、遠い空2万キロのメーター楽器の歴史、2チャンネル VIP 版、なんだろう、アリの行列アリの行列アリの行列ずっと見てると、これフルザブリーですか、あじゃあすごい2枚目になっちゃった、あフルザブリー2枚目になったねじゃあすいませんが2枚でお願いします。のぼさんあれですね、なんか古谷香織のツボを掴んでるのかもしれない、なんだろう、すごい気がマニア向け近代の2画面、今にも飛びかかろうとしている虎、幽体離脱して自分を見ていたニュース原稿を読みながらね、怖い黒猫が横で寝てるかわいすぎ、今日の交通取締り情報、これあのね RKK さんだとやってるんですよね、あねやってますよね、こっちもぜひやってほしいよね、そういうのそういう情報って普通に公開されて、公開されてたらねやっちゃいたいよね、ね
あれかな、警察署のホームページとか見たら載ってんのかな。答え筋トレ。筋トレ見てたものだっつうあ、誰が筋トレしてたのかな。貧乏太郎さんのリアカー、小学校の下校風景、ね、あ、いいですね。夕方だとちょっと見えたりするよね。うん、あ、ね、見えたりしますね。時計、時計はよく見てますよ。自分は今年、今月いっぱいで2年縛りが終わります。あ、そうなんだ。いいタイミングですね。タニシ、タニシこれ西ザブフルザブ一枚ずつですけどねタニシ見てたとか言って一遍に2枚ゲットですよ。徒歩で1個おめでとうございます。持った前と持った後、それどうやって眺めるのよ。おかしい。岐阜スズラン国体のライブ配信、え、今やってるんですか国体。へー、チリ鉱山でおなじみ、うん、愛人以外に愛人が、あー、あの方、未来わ、なんか綺麗、綺麗ね。ハクション大魔王最終回、あ、さっき本当に MX で放映してました。そうなんですか。マガルサキさんが沈黙してる。マガルさん指導 DM セミの抜け殻。まあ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 見ないでしょ、ハルヤカオリわざわざ。何そんなに見てほしくないの。いや別にあのそんなハルヤカオリに関わることではないし。あ、そうだもんね。デレタイム問題、あ、これ問題をね何度もアップしてくれました、ありがとうございます。もう一度問題言っておきましょう。本番中古谷さんが真面目そうに仕事をしていましたが、はい、本当は別の何かを見ていました。さて何を見ていたでしょうか。パウル君はたこ焼きの具にするのがいい供養答えちゃうっちゅうたこ焼きね。足の裏足の裏エロエロさん、ドラえもん、あ、ドラえもん、アマダイのバター焼き、インドネシア語の新聞、マイセンを盗んだ人盗んだわけじゃない、自由にお取り、ご自由にお取りくださいですから。そうですよね。窓の外に映った猪木さん、猪木さんいたら怖いなーボーイズラブ小説ミクシーの足跡、パウル君死んじゃいました。そうなんですか。そうなの、食べられちゃったんじゃなくて。でもね、そんなに、あ、でも寿命ってどのぐらいなんだろうね。チリコ事故の救助で使われたフェニックス、うん、あ、曲がる谷、谷美さん、なんて読むんだろう、救助人口か。あ、仕事しながら、ね、転職先をって。2012年世界滅亡説のサイト、これちょうど見てたのなんか1年ぐらい前でした ね、 あ、 だね、その話してた、あったあった。どうなったんですかそれは。 ねあまり信じない、ね、テレビ年金未納の通知SK2 の CM、 あ、ビリーの DVD、 ビリーズブートキャンプ、鏡に映った自分、自分大試験、そんなことないよスタジオに来ている見学者、たまたま抜けた自分の白髪、ちなみにパウル君は3日ほど前に死んだ。そんなに最近、そうなんだ。人耳に英語で話しかけるイタリア人ね、さっき言いましたね。月刊オーディション、あー、いいですね。あ、懐かしい。これはぜひ聞かせましょう。ね、誰だろう。オーバーヒートナイトさんに西ザブです。はい、オーバーヒートナイトさん、プロアクティブで検索、バストアップブラ満月、ジャパネット高田のチラシ、鏡、あの頃のスコラ、スコラとか出たことないの。ない。うん、そう、生着替え、あ、そうそうね、ビッグカメラのチラシ、水槽、餅自分が写ってる京急のポスター、八つ葉ダム、や、なんだっけこれ、ヤンバダムか、ヤンバダム、どうやって眺めてないの。指先のほくろ、指先にほ、指先あるの、指先じゃないか、ここにほくろがある。うん、そう、おー、そうなの。巻き爪、巻き爪、紅葉、あ、人耳だ、あら、お疲れ様でした、先ほどありがとうございましたって、ありがとうございます、ご飯食べながら見てます、いいね、ご飯ね。答え、ニヤニヤしている西さん、ニヤニヤしている西さん、自分のブログの荒探し、あ、墓石のパンフレット、なんで曲がるうなぎさん曲がるうなぎさん放送直開始直前に落としちゃった10円玉
ずっと気になるこれ。あ、気になるねそれね。ヘルメロさん西澤一枚でございます。高純の饒舌なおばちゃん。はいはいはい、気になるこれ、この CM。 内容を喋るよな。山水ムさんには私フルザブ一枚。花の頭、アライグマラスカル、マイクについた症状映え、わちっちゃ、去年の巨人阪神戦、エベレスト8時台を全集合、アクセント辞典。あ、アクセント辞典ありますね。ありますあります。これはしょっちゅう見ることがあります。週刊プレイボーイ、年賀状、今かよ。あ、これから書くのか。ねえ、書かなきゃね。年、今年は年内に買おう。ミスドのチラシについてるクーポン。あー、運転の教則、最近ちょっと運転したいね。してます、してます。月刊明星、徹子の部屋。確かに。テレビを見てるっていうのはね、あれですよね。金魚。金魚。録画して撮ってあるテレビ寺子屋。これ今俺が勝手に言ったんですけど。スピードラーニングの CM。西さんのビキニ写真。スタジオに迷い込んだコウモリ。ヤンキーのプータイ。スーパーマリオのヒゲ、ソフトバンクのお兄ちゃん、スーパーのキャベツの値段、値段各店ね調べてね、今夜行く飲み屋の物色、ケイトンツ、八重歯のできる子の人耳、みんな答えどうでもよくなってるでしょ、編集しちゃうのすごいでしょうね。MacBook Air を買ってもらった夢、寝てるやん。寝てるっていうのが面白いですね、これね、夢見てたっていうのはね。ね、ただくまこばさん、ただくまこばさん、西澤です。西澤、はい、ございます。徹子さんの頭の中、コウモリの飼い方、ヤンマが正しい日本語の使い方、いいじゃんいいべのユーストリーム。見ない見ない。セミマルさんたちのね。餃子、射程に変わせてきたビッグコミックスピリッツ。ヤンキー丸出しですね。しかも雑誌が。何気なく叩いたところが想定外に膨らみ始めた耳ズバレ。 あ、ね、あるよね、なんかね、うん、なんでちょっとかゆいと思ってたら、うんうん、いっという間に腫れちゃったりとかね。車のチラシ、あ、車ね、自分の車持ちたいなとか思わない？思いますね。そう、うん、それから落としたコンタクト、あ、今はコンタクトなんだっけ。コンタクトです、うん、はい、入ってますけど、言い間違い本ですよね、これもね。負けた原因の原因のドローポーカー、ウノね、ウノね、ウノをやりたい、また。みんなの歌、抜いた鼻毛、抜いた鼻毛をこう綺麗に並べてたのかしらね。何してんの私。エロガーランポ、絶対に勝てるウノ。パさん、私フルザブ一枚。どれどれどれ、ステファンパパさん、はい、ウノの必勝法、はい、ステファンパパさん、おめでとうございます。読みたいもん、本当に、ね、読みたいよね。科学実験室にある骨格の標本、日産のフランダースの犬。日産のフランダースの犬って何？え、俺が犬なの？俺が今犬になったの？パトラッシュになったの？駅前でもらったティッシュの裏、日産を映した監視カメラの映像、うるせえやつら、それは僕が見てる、今見てるじゃん。今やってるんだ。見てるんだ今。あれも俺パソコンで録画したら音が1オクターブ低くなってた。あ、そう、うん、なんでですかね。結婚式場のパンフ、あ、そんな予定が。辻元喜一さんの素顔満たないっていう。味噌汁の味見。味、あ、見るっていう意味で、ね、そっちのね、見るが広がり始めたね。本当だね。悲しいね、全然売れなくて悲しいね。峰山雅彦さんの、あ、悲しい、悲しいねっていう曲を僕がアレンジしたんですよ、うんうん、お正月近辺だったな、発売日は。なんかね、だけど飛行機の会社でよく飛行機内でかかる曲ってあるんだって。へえ、か、あ、なんかリストがあって、はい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 、ありますね、ありますね。それになんか峰山さんの悲しいねはね、ピックアップされて、そうなんだ、すごい、すごい喜んでたんだけど、大して売れなくて悲しいねと言ってました。箱乗りできる車ってないかな。パチンコ必勝ガイド。ラジオパーソナリティになるには10か条の本。ああ、大事だね、解体新書、うん、欠陥。欠これ西座部1枚。ウケる。サザンカメラ欠陥見ちゃうよ ね。じゃあ古座部も1枚、
それも同時に2枚で、ヨーアイちゃんでいいかな、ヨーアイちゃん、ヨーアイちゃん、じゃあフルサブ西サブ1枚ずつで、はい、1枚ずつです。ささんかの宿、キリさんのテルテルポーズ、指の先のささくれ、ああ気になるよね、気になる、フリーズしたバックの回転するビーチボール、これ本当なんか眺めてるとね変わらないんだけど、画像は西さんの頭の中、関係必勝ホールサイト、住宅情報誌、引っ越しか、引っ越しね、使用上の注意、何のだろう、何のだろう、アタックナンバーは学問のすすめ、アタックナンバー、鬼平犯科帳、順答えろ鬼平犯科帳、数字だけ書いてる狂犬病注射を打たれた貧乏太郎さんの顔、ま、あの真っ赤に燃える憎いやつあのって、あの昔夕刊富士かなんかそういうキャッチフレーズ、へー、新婚旅行用のパンフレット、3年間放置してバンバンに膨れた牛乳パック仲良しのキャンディーキャンディー、キャンディーキャンディー持ってたな、漫画、30時間ユーストリーム差し入れのユッケターボルセルさん、ケケ今日はね、タブローゼルさんのあれプレシャス信号をかけさせていただいて、そうです、それから iPhone4 のカタログ、せめてね、ねー、マニア向けユースト番組辻ストリーム、今夜1時頃配信、あ9時ぐらいからなんだね、未来の自分、あなんか綺麗、ピカさんなんか綺麗だからあげちゃう未来の自分見たいわ、水戸黄門由美香織の入浴シーン、横浜ウォーカー、はい、見ましたよね、あそうですね、番組に載せていただいて、西さんと一緒に乗ったんですよね、うん、俺が一人で喋ってたのに、俺が喋った中のセリフがいかにも古谷香織が言った風な感じ、うまいよね編集ってすごいよ ね、それからヘノヘノコンベイさんからもらった手紙、壁の向こう側手紙、壁のうちの壁の向こう側、脈拍油飛び紙の透明になった部分、あー見ちゃうよね、やったモノポリ実装法、モノポリね、時刻表、西さんの肩に時刻表見てどこ行くんだろう、時刻表いいですね、じゃあコナミさんにもフルサブ、フルサブ1枚です、そうちょっと遠くへ行きたいわ私そうなのノストラダムスの大予言の著者後藤弁さんだっけ、婚活サイト、西さん取扱い説明書見たいこれ西さん取扱い説明書素直に見たいグレートブタの指先、まあ、いや順やればできるじゃんそれはオレンジ色の憎いやつ、あそっかそうだそうだ、うん、あねマサキズムさんにもフルサブ1枚、西さん取扱い説明書、うん、作って誰か作りそうだね誰かね、誰か作ってくれたら見る、セミヤンボーマーボー天気予報、あ日経新聞、お父さんのツイート、お父さんツイートしてない、ツイッターしてないな、万冊、子供の写真、子供いないし、リクナビ、リクナビ、リクナビ、iTunes ストアの売り上げ、あ自分の曲のな、あえそういうの分かるのかな、投資している、何を、年越しそば早っ、アホ毛特急リシリ、アホ毛って言うよね、ドラフトの結果、アホ毛って何なんだろうね、なんかさ、うん、なんかカピって一本出てるような、あ、アホ毛がどうにもならないとか言うよねあそう、うん、それから尿酸値尿酸値、白 iPhone4 を入手した翌日に iPhone5 が発表される夢、それショックだね、我慢する我慢する、私じゃノーと言える日本、石原慎太郎さんの著書だっけ、海に沈む落葉、なんでそんな綺麗にピカリンは、ピカリンさんねいつも綺麗だよ ね、ネタとか ね、 かね、でもその後にアバミジズムさんハレンチ学校並び方でこんなに面白い、そうだね西さんの治療した歯、デオキシリボカクサン、なんだろう、何何何これ、西キャンセラー使用上の注意、オークションに出されて西さんの出た、西さんが出ちゃうの、エクスペリア攻略本、新型パソコンカタログ、アップル、ガラス越しの自分、ああそうだったのか、日本陸軍便団、シーモンキー、あなんか懐かしい、シーモンキー、ヤフオクに出されている自分の CD のネタ出てそうだよね、写真集とか出てるよね、シーモンキーとか懐かしいよね、うん、科学 .com、
職安の求人票これ何宝毛っていうのっていうの方言あそのさっきのアホ毛のことだから文庫の叫び何かミジンコ見えるかなミジンコ30時間ユーストリームタイムテーブルすごいね池澤さん今僕の手元にまさにあるんですそう今作ってるんですよねタイムテーブル、広報相模原ああそういうの見る ねマイチングマチコ先生懐かしいなこれも MX とかやってるかな朝焼けお綺麗なんでこの時間に朝焼けなのそうだねせめて夕焼け山下達郎のコンサートのチケットがすごい良かったですよかったねありがとうございました西さん本当にどういたしましてもしドラキューティーハニー流れ星流れ星見れたらいいよねねカウントダウンユーストリームの企画目録これもだからタイムテーブルに大まかに書いてあります通帳残高、うん、白いワイシャツと私クルネコあー、クルネコ好きです 今やってるの誰だっけ中井あのアニメーションの声は中谷美紀さんが中谷美紀さん、うん、自衛隊に入るためのホームページ生ハゲ、鉄道これも見ましたね王将割引券向かい屋クラブのホームページ私も混じれないかな日経平均株価これも出ましたね4次元を見てたの4次元を見てたの私そんな特殊能力が台風情報ありましたね台風情報ね、アニメ闇夜のカラス体脂肪率座った状態で見れるかしら胸焼けどうやって見るのよ勝手に動き出したペットボトルやだ怖いよくなんだっけお味噌汁とか勝手に動いたりするよね あるあるお味噌汁は下に濡れてたりすると、ね、15周年ライブの写真それからカラオケの目次プラネタリウムパンドラの箱ニキビの芯ニキビの芯ふるさぶだそうですビューボーさんニキビって言ってもらえるのが嬉しいそうだね吹き出物じゃないところが西さんの預金通帳球団買収マニュアル狙ってんのよ私が狙ってんのね他にもモル計画立案リザザメディーボールさん西さんからもらったもの一覧表お月様妄想妄想、完全失踪マニュアル本当にこうあったんだそんな、本当にあったんですか少女時代のないですよ少女時代いいよね少女時代は3人ぐらい覚えた本当ですか、うん、妖怪人間ベム一万円の透かしじーっとねテープかぶれあこういうのもあるよね軽くなっちゃったりあるある来年着るビキニ着ない生命保険の役定書西さんの生命保険書西さんの自殺マニュアルもあったのありましたね、そうなんだ毛根ベイスターズの買収を考えてた体重計付き椅子ネイルアートあネイルアートとかやんないんだっけそうですねピアノとか弾くとすぐ削れちゃうのであんまりやんない結婚戦、辻元さんについてきて置き去りにされた日本兵の例何そんな人いるの体が赤ちゃんで顔が似てたの妖怪かよスカイフィッシュなんだっけスカイフィッシュバナナフィッシュにうってつけの日って知ってるえナインストーリーズっていうサリンジャーの中に入ってるまあいいやビキニの後あなんか夏の終わりっぽいねそうだねマーガレットマーガレット西さんの右肩にいる何か得体の知れないもの何がいるのカラのセクシーダンスセクシーだよねタラの腰動かってるあれだなセーラー服カタログコウモリと更新中っていう失踪マニュアル持ってましたかコラムさん失踪しようとしたの大丈夫次俺に貸してじゃあ、台風情報小林亜生さん違うそれ西健治だから鏡のこっちにいるの小林亜生じゃないから壁の穴アイドル時代の歌の振り付けの DVD ああ。咲き乱れるコスモスおタムタムの日常どうやって見るのよ大熊のチラシ
このキランの木、気になる気になる木、なんてかぶせないんだよお前は。踊っ揺れてた。週刊マガジン、パソコンのカタログ、正しい箱乗りの仕方、元から彼からもらった指輪、エルビスの腕の下のひらひら、ここここのひらひら、西田もグルダも一枚ずつですね。あ、ジュンさん、西さんに取り付いた背後霊、ドクターフィッシュの飼い方、天中札、懐かしいね、今更天中札。授業仕分けの資料、机の上を転がしていく、ふん転がし、小人図鑑、ちっちゃい西さんとかみさん、エロトピア、石ノ森章太郎漫画大全集500巻、そんなのあるんだ、あ、ちょっと読みたいな、500巻すごい ね、61万7400円、いい男、いたら見てるでしょうけどね。枝毛、おざくし、まだやってます授業仕分け。あ、そうなんだ、足がつった、すぐつるの、俺もさっき足がつったんだよ。ライブの後必ずつるの。あ、そう。なんでだろう。iPhone のカメラに念写していた。何？ホタテを舐めるなよ。いやだから。見てたもの。ホタテ舐めないよ。ボム。あ、ボム、ね。ボム？ボムとか出てたよね。ね、出た。うん。うん、木村かかえもないね。あれ何なんだろうね。薄いよね、本当に。特攻服を修繕してた。ニキビから出てきた真珠、真珠出てくんの真珠。ビリーズブートキャンプ、水曜どうでしょう、給与明細、西さんのチャロキューの修理の請求書、西田切り後で東ハトキャラメルコーン、シャンペーンの真珠まり、真珠まりするよ ね、 あれくよね、これもすでにそうでしょ、そう使えないね今、なぜかペットボトルに浮いてる茶碗、なんで星雲、それは君が見た光、僕が見た希望、僕の希望、星雲、一人二役、それは触れ合いの心、幸せの青い雲さん、はい、星雲、心霊写真、今日 CM 見た、カットちゃんのひげ、カットちゃんのひげ、波平と海平の違い、頭に生えた鼻毛、何それ、消費者金融の督促状、怖い、ママになりました木村カエラ、ね、おめでとうございます、おめでとうございます、ちょっとずつ近づいてくる雲ちょっとずつ近づいてくるんだ、あ、そう、釣った時はポカリスエットとかね、あ、そうなの、エントリック飲料を飲むと治るっていう、ね、じゃあライブの時にはポカリ用意しとこう、投稿写真、ベンジャミンともしくはヒゲ男爵、ギネスブック、偶然拾ったキラ太郎のネタ帳、ネタ帳持ってるんだよあの人そうなんだ、すげえな、森田浩一、うん、闇鍋に入ってるセイロが星雲竹藤の請求書、孫さんの頭、川の土手で拾った表紙の取れた濡れた雑誌ね、ビリあのいいところがなんか白くなっちゃう、ね、それだけ歌ったんだから西田部一番くれ、分かったよタッチーさん、はい、タッチーさん、西田ブイチおねだり、クリスマスのスケジュールが当たった宝くじ、ぼうやーよい子だねんねしな、けんちゃんラーメン、龍馬伝、龍馬伝取り食べた龍馬伝とかね、見てたら面白いですよね、龍馬伝先週の見てない、まだ、あ、本当に、そういえば、うん、先週の教えてあげようか、いいいい、中岡の出番が少なくね、いいよ、ね、また出てきたの、また出てきたの、そうだよ、中岡の出番少ないよ、もっと出てきていいと思うんだけど、上川さんだっけ今やってるの、ちょっとがっかり、それが一番がっかりだな、中岡のキャラがちょっと俺のイメージと、そうだ、ちょっと違うの、せっかく上川さんがやるんだから、もうちょっと美空ひばりの遺言じゃ、5分後の西さん、坂上二郎のってだんだんみんなシュールになっていくね、森田健作映画のチラシ椅子のキャスター、ああコロコロの、先に飲むといいですよポカリ、あ、先に飲むといいの、じゃあライブ前に飲めばいいんだね、寝る前とか、俺いつも足がつって目が覚めることが多い、あ、週刊誌に自分がフライデーされていないかチェックそんな心配なし、カオリのお母さんから来たメール、メール、森進一、森進一どうやって
いたら見るけどね。いたら見ちゃうよね、それね、うん、ロト6とか福神坊サライの歌詞西さんのビキニ写真の買う部分を香りにしてくれる , 笑えるけどさすがに座布団を差し上げられないね合ってるみたいなもんね、なんかね、もっと別の人がいい10年後の香り、中岡の出番は少なかったですね。そうなんだ。ちょっと俺はどうかと思うわ。なんかで絶対出会ってもいないような人とかがいっぱい出てきた。その歴史の主要人物がいっぱい出てきたらそういう面白いのは分かるけどさ、まあね、うんうんうん、だけどあまりにも違いすぎる。悪いけど龍馬が行くとかみんな読んでる人が多いんだから、そこまでかけ離れられるとちょっとそっかどうかなと思うけどね。ね、中岡の出番少ないですよね。みんなそうね、賛同してます、うん、トトトトセブンイレブンで買ったおでんの秋容器おでん食べたい ね、 ね、おでんあったかそうで食べなくなるよね、うん、白紙の婚姻届けずっと見てんね怖いね西さんの共栄水着姿八太郎の黒い歯黒いよねみんな流れていかないで龍馬伝に、うん、龍馬伝に行ってるアリエッティ、ハリーの穴、悪い虫いたら見るけど竹内文書、威力若元、高井飛行の作詞カード、アオンのマニュアル、ひとし松本の、うん、滑らない話今やってますか。金曜日だっけ今日やるの。いつもさ、ここの時間ってさ、なんだっけ、3つ見たいのが重なってんだよね。 MX でやった伊集院さんの IJP っていうのやってて、え、今の時間ですか。今の時間かな。じゃあもっと夜遅いと思うわ。ゴミ岡玉木おにゃんこクラブナンバー21、覚えてない。皆さんから送られた新曲のタイトルは、ね、ちゃんとじっくり考えて決めます ね、 ね、西さんの優しさ優しさ見えない見えない優しさ見えない見えない宝石のように輝く、わあなんて嬉しいことを。龍馬伝はフィクションですそうですよね。あの三谷さんがさ、うん、あの自分が新選組を書いた時にはなんかあの人とあの人は会ってないとか、うんうん、散々叩かれたのに、なんで今みんな叩かないんだってすごい怒ってた龍馬伝では叩いてないと宅配で届いたピザ、もし届いてたら気になっちゃうよね。そうね、食べたい。匂いで ね、 ね、まず匂いでもう 目離せないよね、うん、クロスワード雑誌あーハマるとね、タピオカ、アニマの浜口の絶叫見るけど説教されたらね説教された。味噌おでんの作り方、極上シュークリーム、あー美味しそう、あ見ちゃうね。ついぞ開通されなかったお嬢さんの大盤な、新曲のスコア。そもそも少年時代に八太郎と会って、そうなんですよ。そうなの。そうだよ、八太郎と、あんなに仲だって八太郎と龍馬なんて全然そんな幼なじみでもなんでもないですよ。こんなになんかね、全然関係ない人ですよ関係ない人じゃないけど、ハエの声新曲のタイトルだからね。その八太郎がナレーション役をやってるっていうのがね、うん、ねえ、なんか本当に昔からその頃の、ね、龍馬は真似新曲のダンク新曲のタイトル、食べ終わったカップラーメンの底に残るトウモロコシ、あー残るねこんあのさ缶のさコーンスープとかもさ残っちゃうよね。あとあの、うん、壁の面にペタッと残ってるあのキャベツとか、ね、あー残るよね。ちゃんと最後まで食べたい。新曲のタイトル候補リスト、うん、チャリロトの再現された記憶。そうなの。えさあそろそろ終わろうかな。そうですね、よっちゃんの鈴木いか、明日の交通情報小倉圭さんの目口バッチリの頭バッチリの時には帽子かぶってますからそっか。新曲の歌詞カード、キャンドルの純のバッチ、ああ広末さんの捨ててしまいそんなもの地下鉄の時、福山龍馬七難隠す、重そうにゆっくり飛ぶ巨大な肉映え、肉映え、AKB48 のメンバーの名前を覚えようとしている、うん、諦めてます。社会の厳しさ厳しいいいじゃないですか。虹ダブ1枚です。まさきずむさんかな。答えセブンイレブン、
電柱の上にある変圧トランス、あ、見えるかもしれないね、ここからだとね。見えないか。大村益次郎の生涯、あ、いいですね。猫の目やに、タイムライン上に西さんがつぶやいた、さあみんな集中してっていうね。みんながね、あの、うん、散らばってたからね、はいはい、そう、西さんも散らばってたんじゃないの。そう、見て俺はもう見てたけど、弥太郎と龍門の家は気軽に行ける距離にはなかったらしいですよ。そうなんだ ね、広いですからね。そもそも龍までの北弁自体の、あ、そうなんだ確かにねそう言ってる人もいました。へー、ヒゲに見える長い鼻毛、ハロウィンできる予定のコスプレ衣装、はい、サイゼリア冬の新メニュー、おー気になるね。フレームオブマインドの歌詞カードの自分見ない銭湯の煙突見 見えたらね綾小路金丸のネタ集、ネタ集勉強欠かさないや、おはようからオランヤスがライオンが見つめてるんじゃないか糸井重里が書いた埋蔵金の地図、うん、時計、時計は見ますよ、いつもあるからね。柿の種、台風情報、これさっきも言いましたね、うん、間違ってホットになっていた蟹氷入りオレンジジュース、やだー美味しくなさそう。カツラ、窓ガールの衣装、キレキヨかどうかユーストリームプロデューサーにある肉球、肉球肉球は見たくなるね、触りたくなるね、触りたくなるよね。西さんに与える晩ご飯与えるって、暖房つけずに28度の末、部屋の温度計、電柱の番号、寂しさに負けた、いいえ、世間に負けた、会議は海砂利水魚の水魚まで、原始、原始か、水面に揺れる偽りの星、何着れるの、偽りの星、潮風、次回のライブで着る衣装、先月の携帯電話代、フーターズで踊る自分の姿、ごま戸、窓が、9億円だったのに所得税3億円持ってかれた人、そうなの、そういうことあるの、辻元喜一の忘れてったキックボード、部屋にあるからね、うん、過ぎ去った過去、過ぎ去った過去、なんか重いね、したたかさん、フルザブ、フルザブで、ピア、ジャスミンティーの賞味期限、今日もジャスミンティーですか、あ、そうです、そういえば、から油身 T シャツ、あ、先日の編集お疲れ様でした、あ、ブラウヒーローさん、ブラウヒーローさん、ありがとうございます、クリスマスイブに彼氏と泊まるホテルのサイト、いいね、もう今からあれかしらね、そういう予約するのかしらね、きっと埋まっちゃうんでしょうね、ビトンのバッグ、コーヒーカップに残ったコーヒー、洗濯したポッケから出てきた一枚です、電子原子の後だからこれおもろいよねすごいヘノヘノさん、今日があって電子だから西澤部3枚目じゃん、ね、だからあのその前 の原子って言ったのセチュアンさん、うん、セチュアンさんにも西澤部、これセットで、セットで電子と原子と暖房の設定温度、風相模ボットのアイコン、ニュース速報、西さんの冬をしたホリエモンなりきれないって、あの日の思い出、西業仕分け、宇野森交差点、見えないから、うん、へそのごま、甘酸っぱい青春の思い出、すごいね、出てくるね、まだまだ、の箱に書いてある青春表真剣に見てたね花嫁さん、週刊誌もういいからかぶせないじゃん、どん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 、まあ、あげるけど、あげるんだタッチーさん、タッチーさんじゃん、2枚目かな、元気ですか、あの練習を小声で元気ですか、どれが正解、あ、この迷子犬のやつさっき、そうですね、放送でも、放送でも、はい、紹介しました、ね、見つかるといいですよね、ね、本当ですね、カレンダー、さっきまで入っていた寝袋、月月月ね、台風の目、台風怖いです ね、どうなんでしょうね、31日のライブがね心配ですよね、で日産もライブだもん ね、横浜の方で、中性子伝子ちゃん、風向き、中性子募集かぶったほらほらみんなそうやってかぶせようとする、やろうって思うとね雲に捕まったハエ、ご飯で抜けます、あーありがとうございました、曲がるうさぎさん、お腹減ってきた、西さんになりすましたホンジャマカイ静か、
なりすます必要がないっていうのが東京電力の請求書、だいぶ時間が過ぎて、星野楽天監督ね、楽天の星野さん楽しみですね、来年のパリーグね、うん、ハンカチ王子も行ったしね、うん、卒業写真タキシード着たマガルウサギさん角角っていやもう原子と来たらもう角、じゃああと1分にしましょうか、今のところから、あと1分、はい、満月、核ミサイルの発射スイッチ、怖い怖い、北斗の拳、ミニスカートの衣装、相対性理論の方、花粉、フロリダでニューヨークに行ってきます、えフロリダ経由でニューヨーク、え何本当にお風呂に入るためにニューヨークってことでしょ、あそういうこと、カンボジアの方向こうヤンキー時代お世話になった刑事さんお世話になってないよ、私がそんなお世話になってない、電波量の請求書、ゲンゴロウ、ミノムシカーボンナノチューブ、花嫁衣装を着た自分、水素分子もう細かくするのもうこれもう限界やろ、うん、どこまで行くって感じ、ね、さあこんな感じかなね、以上で締め切り、締め切り、違うな、なんかね違うな、うん、あれそれも痛いし、なんか耳違うな、よし、じゃあ私またあ元を遡って、いやでもなんか今見てた限りだとないでしょ、ない、うん、出れば分かりそうな気がする、ね、何貧乏でも十分生活できる本、守護伝説、回答終了の後、南條さんありがとうございます、ありがとうございます、いつもね、私の波動、桂枝雀の落語大選手、かかと見づらい、くくげんくげんのつみれ、みじんこ、金のシャチホコ、バレーボール、ということで、はい、どうかな、ね、ね、今回はフルザブ皆さんカウントしといてください。あ、今週も池さん、あれ、カスリもせずでした、ごめんなさいね、まあ、あくまであの勢いなんでじゃあね、そんなにそんなに言うんだったら一番面白いのはあれかな、ボムもいい線だったかな雑誌モノポリ必勝法の前にあの UNO の必勝法がちょうど出ちゃったんでね、まあだいぶいっぱい、まあボム出てたっていうから、じゃあ池さんボムに1枚あげる、おお、西ザブ1枚、もう結構みんな持ってるね、まだ授業仕分け10時間タッチーさんの4枚目ってなんか間違えたってどういうこと、ごねてゲットした3枚目ってどうやら間違ってたらしい、4枚目こう細分化してって一番小さいのは漁師だけど、漁師が単独で飛び出したのが光だから光を見たになってごく普通本当だそうか、その漁師の集まりが光だもんね、漁師が単独で飛び出したのが光だもん、へー、ノモさんもね結構いいですよね、ステファン・ポポさんも、あ、もうちょっと言ってると思ったら、ステファン・ポポさんもちょっとあんだけ書いてくれたからね、うん、ステファン・ポポさんも でも、ウの必勝法で一番もらってますよね。餅。
ないかな。じゃあ一応ステファンパパにもね、1枚、うん、おーサービス、座布団出てますね。何でしょうかな。正しい箱乗りの仕方にするか。正しい箱乗りの仕方に1枚、吉座布1枚です。タッチさんはまだフルザブゲットできてませんか。そうだっけ。結構ね、フルザブは後からね、中間子が中性子でわきわく。今池さんと、池さんとステファンパパに、ステファンパパ1枚ずつ。また来週頑張りますね。よろし、タイミングでなんか結構せっかく面白いのにね、たまたま同じタイミングで同じ答えが出てきたりするとね、うん、それもったいないって言われるんですけど、そこは勘弁してあげてください。下高さん不戦士に記録してモニターの縁に貼ってます。座布団の数、うそ、すごい。ピカリもフルザブもらってない？え？本当？今日出したよ、フルザブ。今日出したよって言ってるよ。なんだっけ、未来だっけ、未来。あ、綺麗なやつだったよな。うん。カウントしといてください。未来の自分か。そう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 。はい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 。ようこのピカさんのバランス感覚は本当にすごいものがあるよね。さっきのだってその未来の、あれ未来の自分だっけ、未来の自分って言った人がその後におかしなこと言って、体が赤ちゃんで西、顔が西さんだったんだよ。どっちでも大丈夫。お、ん、どっちもいけるってこと。違った。しかも バストアップブラとかも書いてるし、しかも豊満な胸についてるブラとか嫌味も言われてる。西さん MacBook Air 買いました。いやー、さすがにちょっと欲しいけどね。さすがにちょっと。アンディさん西ドブ1枚のみですか。もっと言ってそうなのにね。座布団枚数年末でリセットされます。えなへのさんは一応ブログにつけてます。おー、すごいね、ちゃんと自己管理ができてますね、うん、ということで、じゃあこんな感じで今数字の方を追っていますが、はい、チェックしてます。8時を過ぎたので、じゃあ、ヒント出そうかな、うん、じゃあなかったですね。なかった、うん、はい、じゃあ今からいきますよ。ヒントタイム、イエーイ。ね、今から僕が一言言ってから、うん、1分間ね。1分。4321 MI6。 はい、 MI6。 さあ、ここからロスタイムです。1分間、はい、今から1分間です。それを言うと分かるの。30秒まで。 MI6 がヒントです。 MI6 どこの機関でしょう。 MI6 と言って分かる人もいるはずです。マキシムスタイルさんはきっと分かったと。おっと、ナボさん分かった。今だけど000になったか。007って書いてる人みんな00000になってるから。誰か7担当してくれないと。あと10秒。大丈夫。5 4 3 2 1。いけるの、どうなの。ブーン。
最後すごい勢いで出てきたけどどういう結果になったの？じゃあこれあのちょっと US ツイートで見てみますか。さあ US ツイートでじゃあ確認に読みます。答えはねあの007です。007ね、はい。007はないかな。ないないね。ってところ6って言ってる人がいる。 MI6 っていうのが、うん、あのジェームス・ボンドが所属してるイギリスの秘密機関というか。あ、そうなんだ。アメリカだとほら FBI とか CIA とかじゃない、うんうんうん、それと同じように MI6 っていうのが、うん、でここに所属してるんです、ジェームス・ボンドさん。で、00要員って言ってね、うん、ご存知007、007っていうでしょ、うん、で要するにほら全員に番号がついてるわけよ、はい、でその中で、10人だけ、うん、だからあの00要員っていうのがいるわけ、はい、00いくつ00いくつっていう人が、でその人たちは全員が女王陛下から直属の殺人許可書を持ってる。殺人許可書なんてあるの？そういう設定のへスパイ小説なんですよ、うん、それでその中で映画になってるのが007っていうね、うん、だからどこかに008とか006とか、うん、いるんですよ。あ、揃った。揃ってるうーわ揃ってるよね。最後のこれ一組、最後の一組だ。一番最後だよねこれ、うん、あの南條さんがロスタイム突入と終了って書いてくれている間に。え、どれどれどれ。オーバーヒートナイトさん、はいはいはい、PC セッションさん、はい、徒歩で行こう、はい、おめでとう。すごい最後の最後にすごい揃うんだね。しかも徒歩で行こうさ、わかんないって感じ7、わかんないおめでとうございます。出ました、今日は。素晴らしいじゃないですか。こう見ると、はい、じゃあね、オーバーヒートナイトさんと、はい、PC セッションさんと徒歩でいこうさんにはプレゼント券がね、今日は出ないと思ったけどな、はい、プレゼントはですね選んでいただけるんですけれども、はい、まずはステッカーですね。 FM 相模のステッカーかおまかせプレゼントか、はいはいはい、どちらがいいかを皆さん、西さんとフォローし合ってますか？フォローし合ってますよね。そしたら西さんに DM で DM で、あのその希望誕生、あの誕生日ちゃんは希望のプレゼント、希望のプレゼントと、それからお名前、住所、送り先を、そうですね、教えてください。お願いします。よろしくお願いします。まさか007出ると思わなかったな、ね、00って並ぶから、うん、絶対難しいと思ったのよ。はいはいはい、ね、すごいですね。いや、また並ぶとは思わなかったわ。まあひとしきりちょっと盛り上がったんですけど、うん、ちょっとね、ここのとこお電話をしていなかったので、お、例のまだ いらっしゃるかな。あ、間違っちゃった。間違えないでください間違えないでくださいよ。大丈夫ですか？さあ、西さんに電話番号を渡している方は、あの当選者の方、番号必須ではない、デマが今出回ってますけども、大丈夫ですよ、必須ではありません。出るかな。貧乏太郎に聞け。もしもし、どうも貧乏太郎です。こんばんは。
こんばんは。ちょっとご無沙汰しております。久しぶりになっちゃってすいませんでした。ありがとうございました。今日なんかいいものを送っていただいてすいません。ありがとうございました。本当に。あれは、30時間の、はい、ユーストリームで宇野大会やりましたでしょ、はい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 、まあ、商品のサインボールですよね。はいはい、そうですね。それの、まあ、ついでというと、なんですけども。ありがとうございます、なんか、僕らまで美味しい思いをしちゃって、申し訳ないです。いえいえ、まあ、西さんもあれで、まあ、なんとか喉を治してくださいね。あ、そうですね、喉にすごい良さそうな。ちょうどいいと思って。ありがとうございます、はい。そんな細かいお気遣いいただいて本当にありがとうございます。何をおっしゃいます。ということで、久しぶりの貧乏太郎に聞けなんですけれども。はい、ありがとうございます。今日は何聞きましょう。そうですね。もうタイムラインに頼りましょうか。あ、タイムラインに。何でも結構です。もう、ね、何かこちらからどうこうっていうのもね。貧乏太郎さんに何か聞きたいこと。聞いてみたいこと。例えばね、今日は何食べたんですかとか、好きなものは何ですかとかね、そういうことでも、好きなものは何ですかって、ね、ちゃんと送っていただけると、ね、さっきの番号のやつでさ、はい、ピカリンさんがね、カオリンが俺が番号を発表したじゃん、うん、その時にカオリンがメモったでしょ。そうそう、私もちょっとそれ見て、最後が7と書いてたのが分かったんですがって、まあ、何してくれてんのお前。いや、まあ、口元を見てね、独身術って、ね、そうですね、独身術でね、よく、マウンドのピッチャーがこうグローブカバーしてやってますからね、それのようなもんですね。メモ取る必要あんのかよ、007で。一応覚えたらええんちゃうか。そのツイートを途中で見つけて、はぁって思って、ちょっと触れなかったんだけど。あ、そうですね、ちょっとモータルさん、そばにパソコンあったら、ちょっと音量下げてもらってもいいですか。あ、音量、何もつけて、ほとんどつけてないんですけども。あ、ですか。一応これ下げたんですけども。あ、ありがとうございます。はい、ちょっと返し、カオリンの声が返っちゃってるのかな。さあ、何か。皆さんの方から今日のおかずはサンマですって、からし明太子もありましたって答えられてもね。今何着てるんですか。着てるのはね、ただのシャツですね。よう考えたらこれ、はい、30時間ニュースとの前の日に、さくらさんのところに行った時と全く一緒の衣装ですね。へー、そうですか。で、僕の場合ね、衣装っていうか服ですね、はいはいはい、これ年にほとんどいらないんですよね。どういう風な形で着てるかというと、例えば夏は T シャツじゃないですか、はい、秋になったらトレーナーを1枚羽織るんですね。あ、なるほど。で、冬になるとそのジャンバーを着るんです、その上で。で、春になるとジャンバーを脱ぐんです。なるほどね。で、夏になるとトレーナーを脱ぐと、まあ、それの繰り返しと思っているから。なるほどね。それ以外服はいらないんです。あとで、ね、師匠、注射打たれて今の気分は注射されたんですか。はい、今日ね、痛かったんですよ、もう本当にね。何の注射ですか。犬のね、病院に行ってきたんですよ。はいはい、犬この間から探した犬、ちょうど、またね、面白いんですよ、まあ、柴犬がたまたま里親っていう形で手に入りまして、はいはいはい、で、まあ、飼い出したんですけども、こいつがね、また顔を見たらね、うん、星野仙一監督そっくりなんですよ。どんなですか。そんな犬いるんですか。顔がね、もう本当星野監督なんですよ。星野さんって犬っぽいしね、顔ね。もう笑いますよ、見たら。で、昨日こそとそれをつぶやいたら、はい、星野犬って言われてます。星野犬、そのまま星野犬、新しいな。その星野犬と一緒に今日は歩いてちょっと、まあ、一駅ぐらい向こうなんですけども、車乗るの嫌がりますんでね、一駅ぐらい向こうなんですけども、動物病院に連れて行ったんですよ。はい、だから間違えてやられたのか、そんなことはない。それはこの犬ですねっつってね、そうです、そうです、貧乏そうです、そうですね。なんかタイムライン上ではなんか自分が撃たれたようになってるんですけど。じゃあ大型犬の方でみたいな、でなんか登録も自分がされたみたいな。今首につけてるんですか。なんかそうです、いや玄関に貼ってるんですよね。玄関に貼ってるんだ。平成22年って書いてますね。狂犬病注射がね。そうです、痛いんですわこれ。
あとは AM ステレオ放送の件。AM ステレオ放送の件ってなんだろう。なんだろう。これ何なんでしょうね。多分 AM ステレオ放送というのがあったも知ってますけどね。今 AM ってステレオじゃないんですか。今もやってんじゃないですか。多分。やってますよね。今 AM のステレオで聞こえますよね。ですよね。基本ね。あとね、ピカリンさんから、はい、どこで話し方コミュニケーションの取り方を覚えたんですか。あ、これどこで話し方コミ、多分これは小学校の時に、はい、授業で習ったような気がするんですけども、はい、あの普通に別にあの普通大阪ではこれはもう普通の受け答えでありまして、はい、別に面白いことでも何でもないんですけども、特別なことではないんです、ね、そうです、はい、今声が回っちゃってる状態を指して言ってるんだけど、ああ曲がる、あ、まだ音が回ってます、音回ってますか。ちょっと喋ってみて。見えないですね、はい、カオリン喋ってみて、どうでしょう。あ、私の声遅れても聞こえますね。ねえ、うん、俺の声は、兄さんは喋って、俺の声は、俺の声は、俺の声は、もうちょっとなんかダブって聞こえる。あ、ダブって聞こえる、うん、あ、そうなんですか。これ、ね、例えばの、いや、というか音量はもう全く切って、ね、で、イヤホンさしてますから、ね、全く電話には入らないと思うんですよね。なんでしょうですよ。ねえ、すごい私が遅れて声が入るね、うん、さっきのバリトの時は平気だったもんね。そうですね、不思議ですね。こういうエフェクターだと思ってじゃあ聞いていただいて。そうですね、ちょっと聞きづらくてすいませんね。カオリの声がちょっとおかしな声が、私の声おかしい、カオリさんの声がちょっとおかしい、カオリさんがおかしいんですよ。なるほど、はい、なるほどじゃない。西さんが太って聞こえる。あ、そんなはずあるかい。大阪行くと周りの人たちみんな漫才してるように感じることがある。あ、普通の何気ない会話がね。小学1年生でもそうなんですからね。あ、もう小さい時から。子供たちがめっちゃおもろいんですよね。突っ込んで子供たち面白いですよ。もう インタビューとかもうテレビあったらみんな寄っていきますしね。はい、はい、積極的にね、もうタレントさん捕まえたおっちゃんですからね。ねえ、そうか、でもう下手したらあれですからね、あの例えば桂小枝さんとかいてますでしょ。桂小枝さんなんかレポートしに行ったらね、はい、子供は柱小枝だって言って走って逃げますからね。走って逃げるんだ。なるほどね。ギャグ言うて走って逃げてどないすんねんみたいな話。いい逃げ。なるほどね。今そちら天気どうですか。天気ですか、うん、今日はね、まあ、間の晴れっていうか、あ、晴れ間がありました。そうです、え、台風の前の日みたいな感じですね、やっぱり。あ、はい、明日とかですよね、やっぱりね。明日来ますでしょう ね、 ね、またそれを、ね、おかずにちょっと一杯飲むというのが。おかずに一杯飲む。あの台風情報と選挙速報はおかずでしょ、完全に。そうなるほどね。それはピンポンギャグですね、走ってるから。あ、ピンポンダッシュ。はいはい。辻元さん聞いてるかなって。辻元さんは今でもまだ帰ったぐらいじゃないですか、多分。ね、お仕事からどうだろう。うん、多分あの今某佐川急便の倉庫に今まだ一生懸命運んであるんじゃないですか。ね、今日9時ぐらいからなんか。ユーストやるって言ってましたね。辻ストリーム、ね、昨日のあの辻元フェスティバルでもありがとうございました。また何もしないの、正直最初の1時間は聞いてなかったんですけどね。あ、そうですか。ねえ、そっか。そうそう、あれの中でタイムライン上にあの川端芳之助さんってね、あの FM 相模のまたパーソナリティやってる人が、はい、やってきて、昨日の辻フェスで、あの全然空気の読めない人なんで、なんかガンガン入ってきて、なんかガンガン行っちゃうって、そんなことね、ドン引きしてましたけどね。タイムライン上はあの人ばっかりになってましたよ ね。あ、そうだったです。そういう、ね、空気が読める人だったらね、もうちょっと番組も面白くなると思うんですけど、追えないぐらいずっとあのなんか
ね、ユーストリーム の, あのタイムライン上に追えないぐらい全部あの人の顔本当ですか、どうしたんでしょうね。そうそうそう、どうしちゃったんだろうと思うぐらいなんか取り憑かれたかのように、ね、たまにねポンとなんかあの他にね、曲がるスタッフさんがポンと出たりね、それぐらいでしたけどね。失礼しました、なんか、ね、不愉快な思いをされた方がいたらこの場を借りて FM 相模を代表してお詫びいたします。それも笑いでしょやっぱり。ステファンパパさんが貧乏師匠、はい、最後のスペースシャトル打ち上げに乗るそうですが、宇宙では何してくるんですかって。宇宙ではタコ踊りですね。タコ踊り。そんなことをしにわざわざ宇宙まで行かれるんですか。あれもうちょっとあのほらあのアポロ11号は本当は月面に降りてないとか言って、はいはい、なんかあのこれは作ったもんだとか言ってね、はい、あった映像あったじゃないですか、はい、あれ僕が作ったら後ろでねタコ踊らしとくのにね。面白いそれ。なんかあれじゃないですか、今度あのはやぶさの次に打ち上げられるのが貧乏師匠だっていう話が、あら一番先にくくられつけられてね、ジャクサ、ね、からさっき書類が届いたんですけど、人柱っていうソースみたいのが、一番先っぽに貧乏太郎さんがついてるんです。そうです、あの人柱言うんですよ、そこでね。そうそうそう、あの多分行くと、うん、行って行くのは大丈夫みたいなんですけど、やっぱり大気圏に突入するときに、あの完全に分解する。それは大丈夫ですよ。大丈夫です。あの耐えれるぐらいのパワーはありますね。さすが。大丈夫です。あの気をつけてくださいね、帰り特に大気圏突入の際には。あのあれ大気圏突入するときにドーンドーンって2回音鳴るんですよ、あれね。2回、そうなんですか。知ってます、あの NASA の周りでは、あの辺の周りではそのドーンドーンドーンって音鳴ったら、あ大気圏に入ってきたんだなっていう。え、そうなんですか、なんで2回なんだろう。なんか大気圏のその層が2つあるわ。2つあるんですか。でその13度で入ってくるんですよ。13度。なるほどね。でそこに入ってきた時に音が2回鳴る。で、あ帰ってきてるなって思うらしいです。僕が乗ってた場合は3回鳴るんです。乗ってた場合は3回。ああなるほどね。あ貧乏さんがね、最初に貧乏さんがドーンって言って帰ってきたでーって言うね。そこでアピールしてるね、あの大気圏にも耐えられる貧乏師匠、そんな人やってすごいね。それはあれですもん、京セラのねやっぱりね頭。京セラが作ったズラとかね。そっか、月に一番最初に降り立ったのが師匠なんですか。ああなるほどね。あの足跡っていうのはね、本当だったら裸足はもっとおもろかった。なんで話やねみたいな。あれでしょ、なんか NASA が下隠しにしてる映像って、あの貧乏太郎さんが全裸で月を走り回ってる映像だった。全裸なんですか、しかも。だから新しく作ったのかね。そうそうそう、これは赤いやろって、ズラ NASA の人が。本当は見せられへん画像とかある。それで新しく作り直したんですか。そうそう、わざとそれらしい映像に切り替えたらしいです、だから本当は言ってるんだけども、はい、あの見せるに見せられないみたいな。あなるほどね。裸で飛び回っとったよ ね。過ごしやすかったんですか、やっぱり。あの月っていうのはね、はい、寒いんですわ。そうなんですか。そんな寒いでしょう、ね、そういう裸になったらね、大変。まあ落ち的には最後あの画像の中に月が出とったやつね。そうなんだ。まあ、あのじゃあ今度あのまた発射される際には、はい、みんなでお見送りに行きますので。そうですね、世界で一番最初にね地球を見て、はい、地球は多かったと、はい、いうことを言ったのは貧乏太郎さんです。貧乏太郎さんだったんですね。それもそうだったんですね。めっちゃ日本語だったんですね。でもあの本当はね、自分が一番気に入ってるのは、自分で作って自分が一番気に入ってるんですけどね、はい、まあ化石があるじゃないですか。化石、はい、はい、あの北京原人だとか、うん、まあ、人類の一番最初のアウストラロピテクスですか、はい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 、そういう化石があるじゃないですか、はい、その2メーター下から貧乏太郎の化石が発見されたと。ねえ、そのさらに2メートル下から。2メーターってことはもう、あと1000年ぐらいで。そう
そう、あと、まあ、1000年ぐらい前にはもうおったとすごい生命力で、だって今あの貧乏太郎っていうのは、ええ、今みんな名前だと思ってますけど、ええ、あの絶滅危惧種の中に入ってましたからそうなんだ、ええ、あの時の次に書いてあります、ね、私学名ありますからねそうなんですよ学名がちゃんとあってね、学名ついてます、はい、だんだん話がすごい広がっておりますがねえ、大変なもんですよ、いろんな面をお持ちなんですね貧乏太郎さんは。なんかこんなことばっかり言ってるからこいつは嘘つきやからねちょっと真面目なお話もするとですね、はい、音速で飛行すると出した音に追いつくので、うん、衝撃波になる。あ、音速を超えるときと摩擦で音速以下になるときの2回衝撃波が生じる。詳しいですね、さすが設置腕さん。今までなんかアホなこと言ってた俺たちがアホに、本当にバーマンたちみたいなね。僕を褒めてくださいよ、なんでそんなこと知ってるんだみたいな。そうですよね、貧乏太郎さん。だって貧乏太郎さん自分でただ飛んでってのはドーンって2回行ったからでもあの経験を話されて、でも一番最初に切り離されてるとかねあとね、うん、モンゴロイドを作った人も貧乏太郎さんだと伺いましたが、モンゴロイド、モンゴロイドって何、モンゴロイドって何、モンゴルのあれですかね、要するにお尻の青い人種ですかね。はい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 、あ、そっかそっかそっか、はい、南米の方までね、ずっと。あと恐竜を滅ぼしたのが貧乏太郎師匠だったって。 あれはね、寒かったんですわ食べるもんなかったんですわ。それつい食ってしまったよ、ね、ちょっと食べてしまってえ、ちなみにお味はどうでしたあれはね、ちょっとね、鶏肉をね、焼いたようなあ、そうでしたか、でも硬いですよ。やっぱりちょっと硬いですね、うん、大味っていうんですか、ええ、ちょっと大きすぎるんですけど、大きすぎ、あ、すごいですね、まさかそんな話もお伺いできるとは誰も思ってませんでしたよね、貧乏太郎さん自身も多分思ってなかったと思います、例えばかん、これあれですよね、ネタ振ってもた簡単ですよね、本当にね、すごいですよ、バンバン話でねえ、タイムラインの皆さんから広がっていく、この年でまた次回もみんなからネタをもらいつつ で、はい、もうどんどん行ってください、もうこれ、もうなんか今日は一貧乏を何人に差し上げないといけないか本当ですよね、分からなくなりましたねえ、じゃあまた一つ来週もきっとお電話すると思いますので、はい、よろしくお願いします、はい、このパターンでよろしくお願いします、このパターンでじゃあ一つ、はい、よろしくお願いします、よろしくお願いします、どうもありがとうございました、ありがとうございました、はい、どうも失礼します、どうも、すごいね、貧乏太郎さんも話がどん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 、広がっていきますけれども、でもアンディさんは恐竜は鳥に近いという学説があるから、うん、恐竜の肉が鶏肉というのはさすがですねやっぱりそういうところはさすがです ね、うん、面白いのは南條さんのビッグバンは貧乏太郎さんのくしゃみだったという説がくしゃみだったという説が貧乏太郎さんが宇宙から帰ってきた時は若くなっているのかな、うん、あ、どうなんでしょうね、なんかね、あの高速に近づくほど時間の進みは遅くなるんだっけか、うん、相対性理論で言えばそんな早く進むわけじゃないのね、きっとね、高速の飛行士貧乏太郎そうか、そうやって若返るから年を維持してるのかな、うん、あ、徒歩で一行さん DM 送れませんか、 DM はね、うん、あれですよ、西さんの僕の方に、メッセージを送るっていうところかな、はい、PC セッションさんは届いてますね、はい、オーバーヒートナイトさんも届いております、はい、あとじゃあ徒歩で行こうさんに僕の方からメッセージを送りましょうか、うん、あ、じゃあそれに返信をしていただけば簡単にできるという、ね、返信していく形であれば簡単だと思うんで、はい、じゃあこれで一応皆さん無事に連絡がつくという感じですね、はい、ね、相談を任せプレゼントをお待たせしちゃって本当にすいません今ね、やっとライブも終わりましたから、はい、落ち着きましたのでちゃんと はい、お送りしますので、もう、はい、もうしばらくだけ首を、ね、ちょっとだけお待ちください
ということで、ちょうどでも8時半じゃないですか。おー、なんか霧のいい。今ね、徒歩で一行さんにあの DM ダイレクトメールを送りましたので、はい、じゃあそれに返信を、これと同じような感じで返信してもらえれば大丈夫かと思います。はい、分からなかったらあのまた日産宛てにでもつぶやいていただけます。ステファンパパさん、私には貧乏太郎さんのようには話せません。絶対にかけてこないようにねえ、番号を知られている人はちょっとドキドキですよねあの電話番号書いてこなくて大丈夫ですからね、当選者の皆様。あ、大丈夫ですよ。電話番号を日産が知ってしまうといつかけるかわからないという、ちょっとスリリングな状態になりますからね。それで、ね、ずいぶん首が長くなりましたよね。ね、すいません。本当にね、もう少し、その分何かいいものをお送りします。イソラジオ作詞者 G 面75のテーマに乗って、あ、そうそう、そういうテーマ系も考えてるんですよね。 G 面75ってどうなんだっけ。 G 面75、あ、タモルセルさんもお帰りなさい。あ、お帰りなさい、ね、です。電話番号忘れてるでしょっていうか、あのDM に飛ぶってやつが自然と全部取ってあるの。あ残ってるってそのうちリスト化してザメディーボールさんも携帯握りしめて震えてましたあ、日産に知られちゃっている一人ですね皆さんで被害者の会作ってらっしゃるから、何かあったら被害者の会でね、あと、あの逆にあの電話してほしい人はいくらでも DM で電話番号書いてくれれば電話してね、その代わりあの古谷香織と簡単に話ができると思うなよあの西田に散々いじられて勝手に切られるみたいな、そのぐらいの覚悟はそうですね, ね、プレゼントの方お待たせしてすみません、まもなく発送いたしますので、うん、少々お待ちくださいませ、ね、アピカさんは知られていないんだ。知られていない人は気が楽ですよねさあ、じゃあ、金曜ハミング、はい、そろそろにしますか。よろしいですか ね、はい、ね、台風が本当に近づいて明日明後日、ね、皆さん住まいの近くにももしかしたら、ねね、近くに来るかもしれませんので、十分気をつけて、はい、お過ごしください。はい、では、金曜日なので次は、あ、ミュージックボックスですね。今度月曜日、11月1日の月曜日にもうあのミュージックボックス公開収録があるの で、 そうです。10時からはミュージックボックスストリームの配信もあります。その時にはね、小倉盛人さんっていうね、はい、前に副音声で一緒に喋ってた、はい、彼が来てくれるので、はい、話は相当面白いと思いますよ。そうですね、あのその後も多分遊んでってくれると思うので、あ、ユーストリームまでお付き合いいただけそうな感じかな、ね、多分分かんない、はい、仕事の都合、そうですね、フッサでアクセサリーショップをされて、うん、そうなんですよ。そして歌も歌ってらっしゃる、そうなんですよ、多趣味なんですよ ね、 ね、すごく喋りも面白い方なので、うん、楽しみにしててください。ぜひ来てね。なので次はそうですね、そしてその次がイソラジで、はい、イソラジでいつもの平日が始まるという感じですかね。そうですね、はい、で今夜はね9時ぐらいから辻元さんが辻ストリームやるみたいなんで、はい、よかったら皆さんそちらも遊びに行ってみてください。あと深夜12時から、うん、はあのまた FM 相模の、どすこい手島さん、はい、真夜中ラジオもございます。真夜中ラジオ 1-2-0 というのも、はい、板尾さんとキム兄がユーストリライブやってんの今、マジっすか、ちょっとそれをじゃあ見なきゃいけないのでさよならということで皆さん、ね、台風それから風にはくれぐれも気をつけください、はい、また月曜日お疲れ様でした、ね、皆様1週間また頑張りましょう。頑張ろう。お、素敵な週末をお過ごしください。